こんばんは、ゲーム屋和です。この番組では、毎回一つのゲームを取り上げ、三つのテーマで、内容の解説や、ゲームにまつわる様々なエピソードを紹介していきます。毎月1日、15日更新、前編後編合わせて、毎回約30分を予定しております。第141回、今回取り上げるゲームは、オクトパストラベラー1と2です。なお、2に関しては、発売直後ということもあり、ストーリーに関しては、ネタバレはしておりませんので、未プレイの方も安心してご覧ください。それではまず簡単にゲームの紹介をいたします。本作のテーマは、伝統と革新の融合。HD2D という、ドット絵のレトロな味わいと、3D 描写を融合させた、新しい表現方法を編み出し、考察は後ほどお話しいたしますが、コマンド選択式のターン制バトルに、新たな試みを提示した作品です。古き良き RPG を想起させつつ、ゲーム展開にも明確な独自性が施されていました。キャッチコピーは、旅立とう、君だけの物語へ。君だけの物語という言葉には、一体どんな意図が込められているのか。本作はロマサガのように、8人の主人公から1人を選び、プレイヤーはゲームを始めることになりますが、それだけの人数の主人公を用意していながら、周回プレイの必要がないという、興味深い構造になっていました。先日発売された、オクトパストラベラー2は、まさに、その正当進化といった内容になっています。前作から何が変わっていて、何が受け継がれているのか。その詳細についても、前後編を通じて、当動画で詳しく考察してみたいと思います。本作のウェブ CM はこちら。What does it mean to play a role in a vast world of adventure? Embark on an adventure all your own. Octopath Traveler. オクトパストラベラー2ってさ、ああ、こういうゲームですよ。あ、え、あれ、あれれ。盗むも買うもプレイヤー次第。オクトパストラベラー2。それでは本作の内容について掘り下げていきましょう。今回も3つのチャプターに分けてお話しいたします。それでは最初のチャプターはこちら。チャプター1、伝統と革新の融合。本作には大きく分けて4つの特徴的な要素がありました。まず1つは、戦術したように伝統的なドット絵の描写を活かした HD2D という新しい表現方法を編み出した点です。誰が見ても、一目でその独自性を認識できる、オクトラ最大の強みの一つになったと思います。昨年発売されたライブアライブや、今後発売予定のドラクエ3など、この新しい表現方法によって、過去の名作レトロゲームに、再び光が当てられるという流れも生まれつつあります。フォトリアルな 3D 描写が、加速度的に進化を遂げる時代の流れの中で、ドット絵を用いたグラフィック描写にも、まだまだ新たな可能性があるということを、本作は示したと言えるのではないでしょうか。では、この HD2D という表現方法はいかにして編み出されたのか。その背景の一つは、本作の開発チームの方々が、スーパーファミコン世代だったことに起因しているようです。あの頃の感動を、自分たちの手で作り上げたいという情熱から、ドット絵を用いることを選択したと、作り手の方は語っています。スーパーファミコンにおける、ドット絵の黄金時代を、リアルタイムで体験した世代だからこそ、それをもう一度活かしたいという発想に至りました。また、HD2D の画期的な点は、そのドット絵と 3D 描写を融合させたことにありました。作り手の方のお話によると、本作のグラフィックの背景は、3DCG によるものなのだそうです。上の画像のように、本作の HD2D は、ピントが合っている部分はくっきりと描き、逆に、ピントが合っていないところは、あえてぼかすことで、立体感のある奥行きを表現していました。そして、ドット絵の世界観を、いかにリッチに見せるかというのが、HD2D のテーマだったとのことです。ドラクエ生みの親の堀井雄二さんは、この新たな表現方法のことを、まるでジオラマのようだと評していました。それは、もう少し別な言い方をするなら、質感のある、手作り感や素朴さが感じられる表現です。フォトリアルな実写に近い表現は、次第に、映画的な手法や技術を要するようになりました。キャラクターの表情、喜怒哀楽の感情表現、
会話の間、ライティング、カメラワークなど、描写が緻密になればなるほど、その演出方法は、必然的に、映画的な技法を有するようになりました。一方、スーパーファミコン時代のドット絵によるイベントシーンは、いわば人形劇のようなものでした。先日取り上げた FF4 から、簡単な身振り手振りによる演出が用いられるようになりましたが、各キャラクターの表情は、あくまでも、プレイヤーの想像に委ねられていました。ドット絵による人形劇的な表現は、言うなれば、余白や行間の多い表現方法と言えるのかもしれません。キャラがリアルに描かれている場合、そこには明確な人格が備わり、人間をより被災に描けるようになります。一方、ドット絵のように、キャラが抽象的かつ記号的に描かれているからこそ、そこには、プレイヤーが自分自身を投影できる余地のある、いい意味での曖昧さが生じている部分もありました。時代の変化とともに、ドットによる表現は、その役割を終えてしまうかに思われました。スーファミ時代が終わりを迎え、ポリゴンによる 3D 描写に時代が移り変わっていた頃、上のように、ドット職人の方が、ゲーム業界から去らざるを得ないケースもあったようです。しかし、やがて時を経て、その伝統的とも言うべき技術に、再び光が当てられる可能性が生じました。そしてそれは、スーファミ時代の作品の数々に、リアルタイムで目を輝かせ、心を躍らせていた方々による、情熱と創意工夫によって生じた潮流でした。任天堂とソニーにおける、それぞれのハード事業が、いわば住み分けが進み、おのおのの役割が鮮明になってきているように、最先端の表現技術の進化が進むと同時に、その一方で、伝統が活かされる余地も生まれつつあります。少なくとも、選択肢が増えるということは、開発者にとっても、ゲームファンにとっても、歓迎すべき状況と言えるのではないでしょうか。オクトパストラベラー2では、さらにそのグラフィックに磨きがかかり、パッと見気づきにくいかもしれませんが、開発者の方のお話によると、若干キャラの頭身が上がっているそうです。オクトラ1から、昨年のライブアライブリメイクを経て、段階的に小さなバージョンアップを試み、今年のオクトラ2では、さらに、世界を描く密度を上げるということを目標にしていたと、作り手の方は語っていました。HD2D ならではの、ジオラマ的な素朴さや温かみはそのままに、細部の描き込みという点では、明らかにパワーアップしていると感じさせるものがありました。また、前作のイベントシーンでは、各キャラのセリフを、手動のボタン操作で送るというものでしたが、本作では、自動送りと早送りも選択できるようになり、プレイ環境の点でも、ささやかな改善が施されていました。それから、本作における、もう一つの特徴的な要素は、コマンド選択式のターンセイバトルに、新たな試みを提示した点にありました。本作のバトルをプレイして、一番最初に抱いた印象は、随分敵の HP が多いなというものでした。しかし、未プレイの方のために、わかりやすくご説明すると、本作の戦闘は、敵の弱点を突くと、シールドポイントと呼ばれる縦マークの数値を、一つずつ減らすことができます。シールドポイントをゼロにすることで、敵をブレイクと呼ばれる状態にすることができ、ブレイク状態にすると、敵の行動を1ターン不能にできる上に、ブレイク中は与えられるダメージが2倍になります。敵の弱点は、6種類の魔法属性や、剣や杖など、6種類の武器に応じて、それぞれのモンスターに設けられていました。さらに、本作には、ブーストと呼ばれる概念があります。1ターンごとに、ブーストできる回数が1回ずつ増えていき、ブーストすると連続攻撃が可能になったり、アビリティの効果が強化されたりします。したがって、本作のバトルは、決して変な意味ではなく、思春期の男子のごとく、溜めて溜めて大放出といった具合に、じっくり力を貯めた分だけ、ブレイク時に、より大きなダメージが与えられるという、爽快感あふれる戦闘システムになっています。もう少し品のある例えをするなら、せき止められていた川の激流が、一気に解き放たれるような開放感です。深くしゃがめばしゃがむほど、より高くジャンプできるようなイメージでしょうか。ブレイクとブーストを組み合わせるメリットを理解できるようになれば、本作の戦闘は、がぜん楽しめるものになると感じました。本作のバトルは、昔ながらのシンプルなターン制バトルですが、この点に独自の戦略性が生じています。
また、1ターンで複数回攻撃できるアビリティは、たとえ攻撃の威力は小さかったとしても、敵の弱点をつけるものであれば、敵のシールドポイントを一度にたくさん削ることができ、それだけブレイクまでの時間が短縮できるので、積極的に使ってみようといった戦略の立て方もありました。さらに、初めて遭遇した敵と戦うときは、敵の弱点はまだ伏せられていますが、弱点を突くたびに、カードがめくれるようにして、その情報が開示されていきます。一度開示された弱点は、以後の戦いでも、継続して確認することができるという仕様でした。一方で、新たな敵に遭遇するたびに、弱点を探るのは億劫に感じる人もいるかもしれません。しかし本作は、作り手が意図しているかどうかはわかりませんが、敵の種類が、全体的に抑えめになっていると感じました。先日取り上げた、天水の桜姫の開発者の方も、むやみに敵の種類を増やさなくても、敵の役割や特徴を明確にすれば、ゲームは面白くできると話していました。本作においても、全く同じことが言えると思います。むしろ、弱点を探るというシステムがある以上、むやみに敵の種類を増やすことは、ゲーム的には、かえってデメリットになりかねません。オクトパストラベラー2では、前作のシステムを継承しつつ、底力ゲージという新たな概念が加味されていました。FF7 のリミットゲージと同じような概念で、敵からダメージを受けたり、敵をブレイクするとゲージが溜まり、ゲージが満タンになると、連続攻撃など、キャラクターごとの固有アクションが使用できるようになります。2で底力を導入した理由は、各キャラの役割や個性をより明確にすることと、苦しい戦いで、底力を発揮して勝利を手繰り寄せるといった、一発逆転的なドラマチックな戦いを演出したかったのだそうです。本作は1と2いずれも、ボス戦は、それなりに歯応えのある難易度になっています。初見プレイでは、苦戦を強いられるケースも多々ありました。しかし、だからこそ本作のバトルでは、プレイヤー自身で戦略を立てることが、より重要になっていました。また、現代のゲームらしく、ボス戦直前には、セーブポイントのみならず、ショップも用意されていて、リトライに負担のかからない作りになっています。そして2では、戦闘中の様々な演出を、オプションで抑えめに設定することが可能になりました。これもささやかな配慮の一つですが、敵にエンカウントした時のカメラワークの演出など、何度も同じ演出を見ることに、中には苦痛を感じる人もいるかもしれません。イベント時の自動送りと同様、一つ一つは些細な配慮かもしれませんが、その小さな積み重ねこそが、プレイヤーの作品に対する満足度に直結する可能性もあります。こうして、オクトラの戦闘には、抑揚的なメリハリを設けることで、攻撃を畳み込む時の気持ちよさが表現されていました。遊園地のジェットコースターも、ずっと平坦なレールだけでは、どんなにスピードが速くても、やがて人は退屈に感じるようになると思います。しかし、山あり谷ありの起伏があるからこそ、乗っている人の感情にも起伏が生じ、その感情の起伏の落差が、より大きくなるように設計されているのが、オクトラのバトルシステムでした。本作のテーマは、伝統と革新の融合です。伝統と革新は、必ずしも対立する概念ではなく、共に手を携え、融合させることができるという、いわば発想の逆転が、本作の様々なアイデアの根底にあると思います。どこか懐かしさを感じさせるけれど、それは新しいチャレンジでもありました。とはいえ、いつもチャレンジが実を結ぶとは限りません。失敗に終わり、批判に打ちのめされることだってあると思います。日本における RPG の歴史は、ドラゴンクエストから始まりました。この時も、当時のエニックス社内では、RPG なんて所詮マニア向けのゲームだと、反対する意見もあったそうです。犯人は安でおなじみの、ボートピアが先だってヒットしていたので、その続編を作るべきだという意見もありました。しかし、それでもドラクエに携わった方々が、チャレンジをしてくれたおかげで、RPG というゲームジャンルは、日本に根付くことになりました。今あるゲーム文化は、こうした勇気あるチャレンジの数々によって築かれてきました。オクトラのチャレンジも、その中の一つです。その挑戦が実を結ぶかどうかは、まだ誰にもわかりません。だからこそ、私はせめて、その挑戦に拍手を送りたいと思いました。本作には、まだまだ他にも、
伝統と革新の融合というテーマの下で、意欲的な要素が盛り込まれていました。巧みなストーリー展開でプレイヤーを牽引しつつ、決して一本道にはなり得ないゲームデザイン。そして、いつの時代も変わらない普遍的な楽しさの中に、もっと面白くできるはずだという創意工夫が施されていました。続きは後編で。前編を最後までご覧いただき、ありがとうございました。今回の動画が面白いと思った方はいいねボタンを、ゲームやわの活動を応援してくださるという方は、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。後編では、君だけの物語というキャッチコピーの真意、懐かしいけど新しいゲームデザイン、サブストーリーの示し方の工夫、主人公を8人にした理由、プレイヤーを牽引するオクトラのストーリーの魅力について、さらに考察する予定です。後編は、動画説明欄にリンクを貼っておりますので、そちらからご覧ください。それではまた後編でお会いしましょう。おやすみなさい。